皆さんおはようございます。こんにちは。こんばんは。おやすみなさい。かみでーす。はい。今日も妖怪ウォッチのトゲニャンさんですね。作っていこうと思います。パート3でございまーす。はい。前回パート2はね、ここで終わりましたので、この続きからしていこうと思います。はい。オーブンの火もですね、耳をつけていきます。いよいよお顔に入っていきます。お耳を三角の下にくっつけますね。すごい指紋つきますね。指紋がついちゃうのでね、この辺はちゃんとキレキレして作っていこうと思います。このぐらいの位置ですね。位置がだいたい決まったらヘラで止めていきますね。このままだったらポロッと落ちちゃうので、ちゃんとくっつけていきます。よいしょよいしょ。そして、それと同時にお耳の形も整えていってます。だんだん猫っぽくなってきますね。最初はね、草団子さんみたいだったんで。やっぱお耳がないとね、猫ちゃんっぽくないですね。よいしょよいしょ。これだけでも十分可愛いのにね。トゲトゲがつくんですよね、トゲニャンさんはね。なんでトゲニャンさんなんだろう。なんでトゲなんだろうね。で、耳の中ですね。を仕上げていきます。少しずつ穴を開けていきますね。で、この中に粘土をいつものごとく埋めていきます。はい、こんな感じですね。そして、コードルの粘土ですね。もうこの辺のね、色合い的なものは、もうほんと、本を見ても違うし、ゲームを見ても違うので、もう私がなんとなく思った色で作ってますので、その辺はご了承ください。なんかね、見るものによって色がね、微妙に変わってるんですよね。まあ、なんとなくトゲニャンっぽいかなと思って、統一感を出して色を決めてます。この色も粘土をいろいろ、粘土をいろいろ組み合わせて微妙な色合いですね。この単体の色の粘土はないです。はい。こんな感じで少しずつ粘土を足していって、またそれを馴染ませるという感じですね。より猫ちゃんっぽくなってきますね。はい。で、ちょっとお耳がですね、なかなかうまくいかないので、端っこちょっと切りますね。そして、オードロの粘土をつけて、より耳っぽく仕上げていきまーす。よしよし。指紋がつかないようにね、ヘラの二刀流でございます。ここまで来てようやくヘラの二刀流を覚えました。はい、猫ちゃんの耳ですね。次。中にね、ちょっとね、影がね、あるんですよ。耳垢とかじゃないんでね。これは、耳垢じゃないです。決して、トゲニャンさんの、そういうものではないです。これは影です。ね、この辺はね、分かってくださーい。ちゃんとお掃除してますよ、トゲニャンね。すいませんね。ちょっとね、リボンっぽくなりましたね。まあ、かわいいかな。こんな感じで、シャドウをつけて、こんな感じで出来上がりました。次。ここ大事ですよね。猫ちゃんいつも耳がね、切れちゃってるんですよ。なんかちょっとね、切ってて残酷なようで、私的にはあんまりなんか好きじゃないんですけど、トゲニャンさんここ切れてるんですよね。なんか、なんでここ切ったんですかね。レベル5さん教えてください。なんででしょう。次はトゲの作り方ですね。このように、細長くしたものに、てっぺんがね、ちょっと色が薄いんですよ。なので、こうやってキュッキュッとやったら、ね、トゲができるんで、それを、トゲニャンさん数えました。11本です。11本つけていきまーす。
この付け方もね、ちゃんとね、見たら、いい感じでついてるんですよ。ちゃんとこっちと左右対称と言いますか。あらか、ちゃんと考えられて付けられてるんだなと思いました。トゲは、ほんと適当に付けてんのかと思ってました。それは、ちゃんとね、並べられてるんですよ。そして、トゲをね、忠実に再現できるような場所に付けております。あ、落ちるばっかりするんですよ、これ。なかなかね、ついてくれない。手で触っちゃうと指紋がついちゃうし、型崩れしちゃうじゃないですか。なので、もうほんとちょっと道具につけて、ポンと押さえて、あとはもうヘラでタッていう感じで、なんとか、顔の正面ができましたね。次に、後ろに行きまーす。後ろもちゃんと考えられてるんですよ。さすがレベル5さんですね。ほんとに。ここにね、あって、ここにあるでしょ？真ん中にあったら、ちゃんとまんべんなくついてるわけですよ。で、この下に来て、その、また両端に来てみたいな感じで、とっても考えられてるトゲの具合ですね。これはね、360度どの方向から見てもいい感じにトゲが見えるようになっております。さすがでございます。このトゲがね、取れてしまわないか非常に心配です。なので、もう焼き終わったらニスを塗って、もうなるべく取れないようにしたいと思います。ニスを塗ったら結構コーティングされるので、取れにくいなぁと思いますね。いろんな部品がね。でもニスを塗ってなかったら、もうポロってね、結構取れやすいんですよ、これ。何気に。なので、ちゃんとニスを塗って、このトゲが取れないように。そして、ラスト1個でございまーす。おー、つきましたー。こんな感じでトゲがつけ終わりました。最後までご視聴いただきありがとうございました。パート4へ続きますので、もしよかったら見てください。ゲーム実況ワンチャン動画の方も見てくださると嬉しいです。Thank you! 見てくれてありがとうございます。